どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。はい、アーカイブアップロードシェアさせていただきます。アーカイブアップロードというのは一体何かと言っても、かつてガズレレ YouTube チャンネルで取り上げた曲、もう一回今このタイミングで弾きませんかという、まあそういうお誘いなんですけど、そのままこの後動画を公開します。今回ね、みんなこれ曲今どうっていう曲なんですけど、こんなあのラジオ聴いてて車でドライブした時にね、ラジオから流れてきてすげえ気持ちがいいと思った曲です。はい、ドーン、オフィシャルヒゲダンディズムのイエスタデイ。この曲も本当こうふんわり浮遊感があって気持ちがいいんですよね。これ1年前に、ガズレレッスン動画取り上げていたんですけど、今いいんじゃないかなと思って、はい、ぜひ皆さんヒゲダンイエスタデイやってみませんか。はい、それではレッスン動画どうぞ。さあ今回はオフィシャルヒゲダンディズム、ヒゲダンの新しい曲イエスタデイ、この曲をこの小さいウクレレでガズレレ流シンプル簡単バージョンでやってみようと思います。いつものように2バージョン、最初のバージョンは初心者の方でもなるべく簡単にできるようにしたガズレレ流簡単バージョン、後半はかっこいいバージョンです。疾走感満載のかっこいいバージョンやります。2バージョン最後までご覧になってください。さあウクレレで大好きな音楽を弾いて歌いましょう。ウクレレ触りながらその動画を、ガズレレ YouTube 動画を 見ているだけでどんどんできるようになります。じゃあリンクありますよ。初心者レッスンはここ行ってらっしゃい、クリック、行ってらっしゃい。さあ行きましょう。オフィシャルヒゲダンディズム、ヒゲダンのイエスタデイ、まずはシンプル簡単バージョンの方からやってみます。ワン、ツヒゲダン、ガズレレ流シンプル簡単バージョンやってみました。今の聞いていただいて分かったと思うんですけど、ベリーベリーショートカットバージョンでお送りさせていただきましたが、一応全体的な感じは網羅しております。今やったバージョンは、イントロから A メロ B メロやってサビやって、最後の最後のサビをあのハーフで乗っけたということで、ガズレレショートカットオリジナルアレンジになっておりますけど、フルでやりたい方全部書き出してください。コード進行は基本これになってます。歌詞が変わったり、ちょっとこう押したり弾いたり、演奏のねこの感じが変わるっていう感じでフルでできるようになると思います。あとテロップで一緒になんとかできた方は、それでもノートに書いて自分だけの演奏でやってみてください。その時の参考になるように私のノートを見ていただきます。まずこのイントロからですけど、ちょっとイントロはちょっと場所の節約のためにここで4回ですかね、ワンブロックが短くなってます。はい、まあ、一時停止。イントロ比較的シンプルな感じで。で、伸ばしたり、4つ弾きしたりするんですけど、ちょっとテロップに一応さっと書いておくんですけど、なんか雰囲気でちょっと感じ取ってください。で、こっから A メロが始まります。
これは、この曲はですね、やっぱりちょっとこの歌い回しっていうんでしょうか。言葉の乗せ方とメロディーラインがすごくやっぱり、ヒゲダンならでは、オフィシャルヒゲダンディズムならではのこの世界観ですので、やっぱり慣れというか、相当聞き込んでる人はこれはね、気持ちいいと思いますけど、初めて聞く方歌うの結構難しいと思いますね。ちょっと取り組んでみてください。コードは結構シンプルなんですよね。やっぱり歌い方、歌い回し、言葉の乗せ方、この辺がポイントになると思います。じゃあ、一時停止でメモってね。ちょっと分かりづらかったら動画のテロップ一時停止して書いてもらうのもバッチリいいと思います。はい、ここ B メロからサビですね。はい。で、ここがちょっと追加、ここから追加されてるあのサビなんですけど、ちょっとここも場所の節約のため、このワンブロックがこの大きさになってます。まあなんでこの辺ちょっとね、狭くなっちゃったんで、テロップ見ながらの方がいいかもしれないですけど、まあガズレオリジナルアレンジですね。皆さんもちょっと独自に書き出していってみてください。これ最後のエンディングですね。ここ C から C7 行って F でダーッと終わるというのがこの特徴でございます。これ最後のところでございます。はい。はい。じゃあ出てくるコードの解説行こうと思うんですけど、ちょっと今日ね、場所がちょっとなかなか狭い。どんどん行ってきますよ。ちょっとこれちっちゃくなってくる。文字だけでね。C、Am、F、Dm、D7、C7、G7、E7、Em7。ということになっております。これ結構コードはでも多いな。まず今読み上げたやつは、これはですね、これです。ガズレリ必須コードというグループです。私が、めちゃくちゃわかりやすく解説している動画をここにリンク貼っておきますんで、ここのリンク先で動画を見て、この10個のコード、頭にスッと楽しく覚えられるように撮ってますんで、ぜひそこでマスターしてください。で、今日はですね、これ初心者バージョンといえども逃げられないコードっていうのが出てきまして、B メロですね。それでもちょっと簡単にアレンジしてるんですけど、出てくるコード、普段出てこないコード出てきますよ。これは C マイナーというコードです。ちょっと見てください。C マイナー押さえる場所。いいですか？こことこことここの3つです。だからこういう風に私は薬指で今押さえてたんですけど、こうでもいいですよ。これでもいいと思います。あとは人差し指でもいいんですけど、ちょっとここに行くときにタイムラグが出る可能性があるんで、これを押す、これかこれをおすすめしますけど、まあどっちでも気持ち、これ、音がね、ちゃんとこう、出てればいいと思います。はい。で、ちょっと今、これ余裕ある方は、ここ。ここをつけた方がさらにオシャレなコードになるんですよ。これをつけると G シャープメジャーセブンというコードになるという。この方がいいですけど、これちょっとね、これ結構難しいです。なので、この C マイナーで私はアレンジしましたけど。C マイナー。ここどこ出てくると、本当はいつでもの B メロの頭のとこ。その次、いつでものところもちょっと普段出てこないコードなんで、一応確認しておきましょう。はい。まあでもちょこちょこ出てくるかな。G マイナーセブンですね。これです、これは。はい、押さえる場所を確認。ここと、ここと、ここです。ここと、ここと、ここ。だから、こういう風に見て、キュッと押さえて、ここ、このぐらい反り返る感じ。で、ちょいと足す。4弦は弾かないです。はい。で、ここやると、さっきの C マイナーから G マイナー攻めくる。本当はいつでも、誰もが、こんな感じの、こう、なんとも言えない、とろけるような響きになります。これぜひ、初心者の人も頑張っていってみましょう。これでもですよ。ここはちょっと突っかかっちゃうところだと思うんですけど、ファイトを一発やってみましょう。はい。そして、ここからかっこいいバージョンの解説に行こうと思うんですけど、ちなみに今回はこれかっこいいバージョンもシンプル簡単バージョン、コード進行全く一緒です。で、前半まではね、ほぼ一緒なんですよ。で、唯一違うところは B メロ以降です。B メロはですね、これで行こうと思います。ちょっと表現難しいけど、16ビートの大きい感じの16ビートということで、16ビートチャですね。ちょっとやってみましょうか。今やったね、C マイナーと G マイナー7のところですね。ワン、ツー、本当はいつでも誰もと思うんだが、チカタカスタスカタカツタタンデカタカツタタンデカツカタタンデカ。大きい16ビートですね。ダンダカチタツタスカツタタカツタタンデカチタツ。こんな風な感じの。大きいのに、ここがすごくかっこいいんですよ。こう、大陸的な感じになって。だから、なんつうのかな。ドーンとこう開ける感じですね。本当はいつでも、誰もが思いやる。あそこ、ここのリズムはちょっと難しいと思うんですけど、16ビートル、チャということで表現したいと思います。で、その後、サビに行くじゃないですか。遥か先で、これは8ビートルチャにしようかな。これね、原曲を聴くと、こう、スカベートみたいなイメージもあるんですけど、こんな感じでもある。先で、君へ、狙いを定めたと、
これどっちにしようかと迷ったんですけど、やっぱり8ビートのチャの方が前にグイグイ進む疾走感があるなと思ったんで、8ビートのチャでサビアやろうと思います。で、今やったズチャズチャ、スカベイトでもこれ十分かっこいいと思いますので、どっちか、自分のかっこいいなと思う方を選んでもらったらいいと思います。ということで、今回リズムは、A メロの方は伸ばしたり4つ弾き ばっかりで、これシンプルでいくんですけど、B メロは16ビートのチャで、サビは8ビートのチャで疾走感満載でいくか、8ビートのチャってのはこれですからね。はい。じゃあリズムの弾き方。ここにリンク貼っておきます。このリンク先はウクレレでできるリズムのいろいろというガズレレホームページの1枚で、その中から16ビートのチャ。これ一番難しいと思うけどね。はい。と、8ビートのチャと、スカビート見て、ちょっとそれぞれ練習してみてください。ちなみにどのリズムも超基本のリズムは8ビートというリズムになります。そう、さっきのリンク先の一番上に8ビートがあるんで、それからだんだんステップアップしていくのをお勧めいたします。はい。ということで結構シンプルなんですけど、このリズムが、のメリハリだけですごくこうドラマ性が生まれるかなということでございまして、あとはやっぱさっきも言ったんですけど、歌い回し、言葉を乗せるタイミングと歌のメロディーのこう高低差、低い音程からドーンと高くなったり、この辺の世界観がもうね、ヒゲダンならではの世界観でございまして、はい、その後歌詞の内容もね、なんかこう感じ取りながら気持ちを込めて、ヒゲダンのイエスタでガズレレ流かっこいいバージョンやってみる。わー、してみせるよ、雨上がり虹がかかった空みたいな君の笑みを、例えばその内緒に慣れっこの表情を曇らせてしまったっていい、悪いものは僕だけでいい、本当はいつでも。デズイエスタでガズレレ流かっこいいバージョンやってみました。いやーかっこいいです。前半はねこうおとなしめに始まって、で B メロからちょっとね世界観カラッと変わるんですよね。リズムが大きくなるでしょ。本当はいつでもコンドンスとか、あのなんていうのかな、あのスケールがボーッと広がる感じがね、あのすごくかっこいいですよね。そっからサビでまたこうガーッといく前のめりになる感じ、あーなんか本当にあのこのエモーショナルに奏でた曲かなと思いました。皆さんも大きい声で思いっきし歌いましょう。はい、やってみました。ヒゲダンのイエスタで、なんかこうね、空間を感じる、なんかこうふんわりした何かね、こう大きなものを感じるという感じでね、音楽楽しいですよね、本当にね。この楽しさは皆さん周りの方にもぜひお伝えください。そしてね、ガズレレいろんなことやってます。さっきもちょっとあの途中でお知らせしたんですけど、ガズクラブ、こちらももう本当500名以上のねメンバーでも本当に楽しんで、毎朝あの僕がラジオ配信したりしてるんですけど、あのこのねアプリがあるんですよ。ガズレシピです。こちらの方もアプリなんでね、もうどんどん楽、いろいろスクロールできたり、メトロノーム機能ついたり、もうすごくいいですよ。まずはこれダウンロードしていただく。これ全部ホームページのトップページからリンクかかってますからね。お願いします。そしてあとね、ガズレレではいろんなグッズがね、あるんですよ。この今、かけてストラップだとか、キャップとかね、キャップだとか、T シャツだとか、あとね、この、
このリュックサック、これもあと、ほんとあともう数個になっちゃいましたけど、これウクレレコンサートサイズが入るリュックサック型ウクレレケースなんですね。これ中開けると2つのポーチが、ここに取り外しができるセパラートタイプのポーチがついてて、譜面台を入れたりとかチューナーを入れたりとか、こういうふうな、ついてる、まあ楽器用のケースなんで、ここも分厚い保護材になってます。これがもうものすごく大ヒットしてたんですけど、あともうちょっと本当に、もしご検討くださってる方は急いでください。これ横に持てるとかね、これビジネスマンでもね、スーツにも合うかなみたいなデザインしております。そういうグッズがいろいろあるという、この水引きもね、これ私の両親が手作り、こんなのもやってたりとか、これです、これ、このリットミュージック社から出てるこの、信号機みたいな、この赤と黄色と緑みたいな、このね本のシリーズもね、これ3冊合わせてもう累計そろそろ10万部に行くんじゃないというぐらいの大ヒットになってますけど、とにかくこれ分かりやすいんで、ぜひこれ本屋さん、楽器店さんなどでちょっとこれチェックして、もうもちろん Amazon でもありますし、ぜひこんなのも、よろしくお願いします。そんなわけでですね、もうガズレあっちからこっちからもう大盛りでございましてですね、まあ、これからも面白いこうミュージックライブを、楽しいミュージックライブを皆さんにお届けしようと思ってます。音を楽しむと書くから、音楽ですよ、楽しむ、これが真ん中にあって音楽が素晴らしいと思います。皆さんこれからもガズレと一緒に楽しく音楽してまいりましょう。それでは皆さん、さようなら、ごきげんよう、バイバイ。